じゃあ後ろから裏からクレシーに向かうっていうのはどうだろう、いけるかな。あ、待って、ボスクいるな。わあ、戦車いる。戦車おる。ダメ。ダークサイドの方が、あ、待って、ちょ、これやばいよ。戦車とドゥークに追いかけられたらもうダメです。逃げる。俺はいない。いった。どこ行った、ジャンパー。やばい、こっち来る。でも、行くしかない。はい、分離主義者が輸送船を送り込んできた。敵を船に乗り込ませるな。はい。これ以上ドロイドを輸送船に乗り込ませるな。電柱の数を抑える最後のチャンスだ。ちょっと待った。あ、待って、おかしい、ラグで。ドロイドどもが乗船を終えた。ベネターの防衛に備えておけ。はい。まずいことになった。すぐに輸送船を送る。あのドロイドどもが何を企んでいるかはジェダイでなくても分かる。よし、分かっているだろうが、ドロイドどもに我々の船を破壊させるな。はい。ちょっと、船を守るんだ。足回りがちょっとまあ微妙ですけど、まあでも防衛側なんでそんな気にすることじゃない。当たってねえな。おっ、ダースモールに一撃与えた。一矢報いた。あのドゥークに装甲、対装甲アタッチメント与えたいな。与えたいなじゃねえ、あ、当てたいな。届いてない。あ、待って、なんか、おぉ、やばっ。オッケー、飛ばしてやったぜ。運命からは逃れられなかった。今なんかそっちに一人いたよな。あ、待って、またパーソル出ない。バグ。お、待って、ダンスモールに裏取られ、あ、やられた。これでどうだ。お、うわうわ、やだ、死にたくないよ。ヒーロー全部使われちゃってたので、黒子まで行きます。なんでひあのヒーローと普通の歩兵はエモートが使えるのに増援ユニットはあのエモート使えないっていう、なんでそんな意味わかんないことするんですかね。文句ばっか言っててもしょうがないんですけど、そこマネタイズすればいいのにって思うんだよね。だってそのエモートとかガチャにしてくれたら俺みたいなやつは金払うよ。あ、待って、ちょっと待って、
あ、オッケー、オッケー、オッケー。俺には気づいてない。オッケー。分離主義勢力の指揮官が現れた。体操高アタッチメントはあれなんですよね。発射されるまでにちょっとラグがあるので、なんか打ちづらいっていうか。あ、待って、向こう行った。あ、やべえ、この戦い見たい、真横で。あ、待って、この戦い真横で見たいの。オビアンとダースモールの戦い真横で見たい。オッケー。よし、見るぞ。オッケー。おお、ボスク。あ、い、やべえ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 、ボスクのヘルポン。ここ確かガラスできたのに貫通しなくなったから、ちょっと前なんか貫通してた気がするんだよね。 OK。 何やった今ので。待って待って、ワイヤートラップそこに貼られてるよ。 OK。 いや、ダースモール、お前はオビアンと戦え。お、グリーバスも来てる。やばいやばいやばい。この戦いも横で見ていたい。撃つけど、ヨーダが使えたのでヨーダ使います。ヨーダを探しとるのか。ヨーダ普段使わないんであんま得意じゃないんですけども、戦うのじゃ。メイン攻撃の癖が結構あるんで、これ当てんのがむずいんだよね。当てんのがむずいんだよね。当たったけど、たまたま今ジャンプして撃った方が。あ、これやばいかもしんない。簡単にやられん。うわ、やっぱ強いよ、強いよ、おじい。あ、これ、おお、襲撃を仕掛けてくるのも時間の問題だ。プランは予定通りでいく。地上のクローン部隊で敵を抑え込み、連中のドレッドノートに乗り込んでとどめを刺す。